これは何気ないいつもの帰り道で起こった私の恐怖体験です。今日も疲れた。マジで今日疲れた。残業だらけやしさ、いつも。そこ危ないですよ。いやだからそこ危ないですって。音鳴ってますよね。いや今遮断機の音鳴ってるじゃないですか。いやだから鳴ってるじゃないですかって。なってないですよ。あれ何言ってるんですか。でも今本当に時間ないのに。今のって。本当に大丈夫ですか。はい。大丈夫です。ならいいですけど。あれは何だったのだろう。誰も気づいていないのか。何もわからないままその日は帰宅しました。なんでこんな立て続けに残業なんだよ、もう。本当にやめてやろうかな。そうだ。はい。今日も鳴ってるんですか。いや、大丈夫です。昨日のは僕の気のせいだったみたいで。では。本番3、2、1。おかしいな。なってないです。今日はなってないですね。朝の薬のゴミ。薬のゴミある。薬のゴミやった。肩。何言われとんねん。どうだ。いいと思う。いいと思う。ここからこの。オッケー。買ってようかな。で、こっち向いてる、私が。オッケここから上に。ー。なんでしょうか。何笑うとんねん。パート2。オッケー。完璧ちゃう。